はいどうも、こんにちは、こんばんは、メイさんです。今回は、イヤホンに興味があるというのを最初の動画で言ったと思うんですけど、iPod Touch の4世代のイヤホンを、分解、破壊してみました。今映ってるのがiPod Touch 4世代のイヤホンです。見ての通りちょっと破損してます。ちょっと1回目やろうとしたらあんまうまくいかなかったので、じゃあ次に破壊した方をお見せしたいと思います。はい、こちらが破壊したイヤホンです。この部分はちょっと取れなかったのでここまでしかできなかったんですけど、初めてこういうの見ました。真ん中の丸いのが磁石ですね。周りがなんだろうな、これ周りはちょっとよくわかんないです。まあ破壊してみました。で、破壊した部品をちょっと紹介したいと思います。破壊した部品がこちらになります。これがこのあれですね、ここの部分ですね、この銀色のでこの白いペーパーみたいなのがちょっとよくわかんないです。なんか間に多分挟まってました。で、これが振動分ですね。これすごいペラッペラプッシュしますよ。なんか音聞けばわかるかっていうのな、ちょっとペラッペラぐらいは鳴らしてみたいと思います。カサカサ言うんですよね。裏側はなんだろうね、コイルみたいな、なんだろう、導線、ちょっと知識不足ですいません、よくわかんないですけど、導線みたいなものがあります。本当にペラペラなんですよ。これで良くなりますよね。これで音鳴ってるんですもんね。で、こっちがさっきも言った通り磁石ですね。これ結構すごい磁石です。この磁石はこの磁石すごくて、そこに毛抜きがあるんですけど、はい、毛抜きそうですか、すげえ強い。全然落ちない。はい、というわけでイヤホンを分解破壊してみました。まあ興味本位でやったんですけど、初めて見れたものがあったので良かったです。もうこのイヤホンは使わないので特に後悔はしていません。